建安13年、西暦208年、周囲は曹操の軍勢に対し火攻めの刑を行おうとしていた。しかし季節は冬、南東の風が吹くはずもなかった。そして周囲は血を吐き病に倒れた。決戦を前にして都督殿が倒れられた。曹操にとっては吹く東吾には災いです。その病でしたらこの私にお任せを。それが誠なら幸いです。どうぞ。孔明殿が参られました。都督殿、ご気分はいかがです？人に起こる災いはどうにもできん。天の不測の風雲、これも予測がつきません。都督殿、胸が使えるのでは？冷やし薬を飲まれては？飲んだのだが、それが全く効かんのだ。焦りは禁物、気を落ち着けるのです。そうすれば病も自然と治ります。それには何か薬があるのか？私にお任せを。都督殿の病も治りますぞ。まことか？それをぜひお教えくだされ。下がっておれ。火攻めの準備は整ったが、東の風のみがない。なんと驚いた。この病を知っておるなら何の薬で治すかぜひお教えくだされ。お願いだ。我ら孫劉の両家は力を合わせる約束、どうかお教えくだされ。都督殿、南東の風が三日三晩吹けばよろしいかな？三日三晩どころか、一度でも吹けば十分だ。ただ風が吹くわけがない。南東の風が必要とあらば南平山に台を築くのです。
大の名は七星団。高さ九尺を三段に築き、120人の騎手に団を守らせ、私が風を祭り、三日三晩の風を起こし、お力添えいたそう。七星団、どこに気づけば？この南平山のこの辺りです。山の麓の川に望む場所です。しかし決戦が迫っておる。一刻を争うぞ。明日にでも気づいてください。11月20日日の絵に風を吹かせ、2日後の日の絵虎に止めましょう。これでいかがかな。よし。孔明先生、お願いいたす。頼みます。ことがなれば。死刑。はい。兵を500人出し、孔明先生の指示通り七星団を作るのだ。他に120人を騎士とし、団を守らせろ。はい。